ます。宮城県沿岸に大津波警報が出されております。ここに深い津波が観測されております。沿岸部の方は直ちに高台などへ歩いて避難してください。なお余震にも注意してください。気仙沼市からお知らせがあります。大津人が危険になっております。警報東海道でもかなり高い津波が観測されております。沿岸部の人は直ちに歩いて高台などへ避難してください。注意してください。では手伝ってからお願いします。今しかお知らせになって警報部屋に書かれております。この津波はの方でもいます。非常に高い通りが観測されております。津波沿岸部の人は直ちに歩いて高台へ避難してください。なお余震にも十分注意してください。おいおいおい。